大マゼラングも大マゼラング運は、カジキ座からテーブルサンザにかけて位置する銀河である。SM 型のウ渦巻き銀河とされるが、イアアイ型の不規則銀河に分類されることもある。小マゼラングとと共に、銀河系の共銀河となっており、アンドロメダ銀河などと共に、極部銀河群を構成している。難点にあるため、沖の鳥島などのごく一部を除いて、日本からは見ることはできない。 南半球では、カジキ座とテーブルサン座にまたがるぼんやりとした雲のように見える。太陽系からおよそ16万光年、5万パーセクの距離に位置し、質量は銀河系の10分の1程度、直径は銀河系の20分の1程度の相性銀河であり、極部銀河群の中では、アンドロメダ銀河、銀河系、三角座銀河に次ぐ4番目に大きなメンバーである。 形態は不規則銀河であるが、わずかに棒構造や渦巻き構造の痕跡が見られる。このことから、かつては棒渦巻き銀河であったものが、銀河系との相互作用によって変形を受けて、現在の形状になったと考える研究者もいる。将来的には銀河系から離れていくと考えられている。ハップル宇宙望遠鏡を使って7年間の観測を行った結果、 大マゼラン雲の回転速度が正確に測定され、その中央部は2億5千万年で1回転していることが分かった。大マゼラン雲には極部銀河群の銀河の中でも最も活発なスターバースト領域である参考成分のタランチュラ成分や1987年に出現し、宇宙ニュートリノが検出された超新星 SN1987A が存在する。 ダイマゼラン星雲と呼ばれることもあるが、英語名の座の訳語にあたるため、星雲ではなく、雲である。日本変更性観測者連名ローカルでは、さらにこの星雲を銀河に置き換えたダイマゼラン、銀河という表記が行われている。ラテン語名ヌビキアラメジャー、またダイマゼラン雲と表記されたこともある。南半球の人たちにとっては、有史以前から知られており、発見者は特定できない。 10世紀イスラアームの天文家あるスーヒには、著書、構成の書において、ほぼ北緯12度15分にある、バブエルマンデブ海峡、バブドアルマンナブを境にして、バグダードやアラビアの北部では見えないが、アラビアの南部では見え、アルベッカー、白い牛の糸と呼んでいたと記している。マゼランクモの名は、ポルトガルの航海家。 フェルディナンド・マゼランが1519年の世界集航において記録していたことにちなむ。それ以前の航海者は、ケープの雲と呼んでいた。イタリアの航海家、アメリゴ・ベスプッチが1503年から1504年にかけていった第三の航海において言及している三つのカノープスの一つが、大マゼラン雲ではないかと考えられている。また、 同じイタリアのが1517年の航海の際に描いたスケッチにも見えている。1603年ドイツのヨハン・バイエルは、製図、ウラノメトリアにおいて、ヌビキアラメジャーとしており、1679年フランスの宮廷建築家、オギュスタン・ロワーへの製図には、ニューブスメジャーとある。1801年ドイツのヨハン・ボーでは、製図、ウラノグラフィア、ユーロナラフィアにおいて、 バイエルを踏襲して、ヌビキアラメジャー、とし、なおかつ独立した星座として扱っていた。ダイマゼラングモまでの距離は、様々な標準光源によって計算されており、中でも、セファイド型変更星を用いるものが、一般的である。セファイド型変更星は、平均高度と変更周期との間に、周期高度関係と呼ばれる、一定の関係を持つことが知られている。しかしながら、 セファイド型変更性は金属量の影響も受けており、金属量が異なるセファイド型変更性は周期高度関係も異なる。残念なことに周期高度関係の構成に用いられるアマノガー銀河内の典型的なセファイド型変更性はダイマゼラン雲に見られるセファイド型変更性よりも金属量に富んでいる。2006年には M106 内の様々な金属量の セファイド型変更性を用いて、絶対高度が再構成された。この改良された構成値を用いた研究では、距離係数フォーミュラ118.41、または 48kpc、約15万7000光年という結果が出ている。この距離は他の著者によっても確認されている。異なる測定方法を相互相関させることで距離を限定することができる。 現在の残差は、大マゼラン雲の推定サイズよりも小さい。現代の8メートル急光学望遠鏡は、極部銀河群の至るところで色変更性を発見してきた。これらの成形のパラメータは、質量や素性の過程なしに測定が可能である。また、超新星 SN1987A の光エコーは、任意の構成モデルや過程を必要としない。 気化学的測定値である。2013年3月のネイチャー史に、距離をより正確に決定するために、赤色虚勢によって構成される、長周期の色変更性を使用した研究の結果が掲載された。この研究結果では、誤差2.2%の精度で49.97、KPC16 万3000光年という距離が得られている。楽しく。 ご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。